8月2日夜7時からは生中継長岡まつり大花火大会2025。新潟県長岡市で開催される日本屈指の花火大会。音楽とシンクロする名物プログラムもあるんだ。慰霊と復興、平和への思いが込められた圧巻の姿をライブ映像でご覧あれ。